ごめんなさい。22時25分になってましたね。23時ですね。申し訳ない。もうこれ入れていこうか。今回は Keep Talking and Nobody Explodes というね、Keep Talking で、Nobody Explodes なわけです。ちょっと説明したって。ここまで言うたらわかるでしょ。まあ要するに話し続けるのと、で、爆弾を解体しろと。要するに、解体マニュアルは今回ヒロが持ってます。ヒロの家に俺、ほんまに俺でよかったんかいや、俺は先やる方なんじゃん。俺はその VR で爆弾を解体していく側やね。まあな画面ボンと出しましょうか。なちょっとよいしょ。立ち絵今回ね無理なんで、よいしょ、ちょっと下がり、これが壁で、こんな感じですね。どういう映り方してるか分かりませんが、こんな感じですんで。サウンド、グラフィックはまあ今俺の方ではチュートリアルの画面なんやけど。ちゃってこの音楽あかんかな ?BGM あかんかなこの音。大丈夫ちゃうの？一応消しとこうか。とりあえず、BGM 切っとくわ。概要、役割、本作の簡単な概要とプレイヤーごとの役割を紹介。一番最初に発表されたミッション。これをちょっとやってみましょうか、まず。ちょっと待ってな。はいはい。この、俺の方もチュートリアル終わらしといた方がええんかな。引き出しは開けへんねんな。これやってみましょうか。とりあえず爆弾って書いてある。爆弾を解除するのだ。ちょっと待って、ヘッドセットの向きがヘッドセット内に髪の毛が入り込んでものすごく不愉快。あ、今出てきた。なんか出てきたかい。これか。とりあえずじゃあこの役割、概要&役割というのをやってみたいと思います。ちょっと待ってな。概要&役割。チェック入ってるけど。チェック入ってんの？チェック入ってるね。これってあれちゃうんかいな。最初のやつちゃうんかい。最初か？見て、最初のこの画面、こういうこと見せられたやつちゃう。まあこれもちょっと紹介しておこう。1.3 の最初の爆弾ってやつじゃん。やるとするやったら。これか。いっぱいやんな。ちょっとマニュアル言うてるけど、どっかになんかないんか。1.2 は爆弾あるよ。1.2 間違えた。1.2 は操作チュートリアルやから。そう。1.3 ってやつが、こっち 1.2 が最初の爆弾やねんけど。1.2 が操作チュートリアルやろ？いや、最初の爆弾って書いてある。マジで？俺の方 1.3 なんやけど、あれ？いや、ちゃうやん。それはお前爆弾の画面やけど。画面やろ？だからお前は、普通に、だってコードあれしたやん。そのモードに多分合わせてくれてるはずやから。ああ、そういうことな。じゃあ一緒なんやけどな、コードは。認証コードは。じゃあ最初の爆弾やってみたいと思います。まあ、最初の爆弾な。誰もが最初は初心者だった。熟練者になれるかどうかは君次第だ。分析担当者のマニュアルの用意を忘れるな。頼むで。爆弾の構成、5分3モジュール3ミスというやつですね。違う、どうしよっかな。これむずいな。画面を何映しとくか。説明書映しとくか。あれなんなんやろうね。説明書映しとこうか。
どこで映そっかな。PC の方で、こっちで画面キャプチャーして、どれやったっけ？アフロ君してんのか、を利用して、これを利用して、まあこれがね VR の世界でございますよ。皆さん見えてますか？コメビュー俺はね見えてないんで、何かコメントがあれば、拾っていただけるとありがたいです。拾う。頼みます。大丈夫。今のところは。誰もが最初は初心者だった。熟練者になれるかどうかは君次第だ。分析担当者の学びを何何最初の爆弾、やってみようや、とりあえず。やってみようか。モジュールの説明を俺がするから、はい。それに合ったマニュアルを読んでくれ。いけるかな。やってみようや、とりあえず。別に爆発したってさ。とりあえずやってみよう。俺が死ぬだけやん。まあ、俺が死んだらPC のここまで来たらちゃんと説明してクリアしたいやん。俺が死んだら、最後、一応、遺言。俺が死んだら、俺の PC の E ドライブを爆破してくれ。E ドライブを、C ドライブは普通に OS しか積んでないから、E ドライブを爆破してくれ。いいな。結構やばいのが入ってると。普通にいろいろなものが入ってるから、その個人的なものがいろいろ。押しこりいたしたものがいっぱい入ってるから。ということで、じゃあ、最初の爆弾、行ってみたいと思います。それ、スタート。ポチッとな。これいけんのかな。さあ。なんや、暗いぞ。真っ暗やぞ。で、時間ついた。爆弾。3つ、4つついてる。1個目が、コード、ワイヤーがついてるやつ。ワイヤーがついてるやつ。はい。ワイヤーが、はい。何本ですか？ 4 本です。4本ついてます。4本ついて。上にもなんか乾電池とかいっぱい入ってるな。何色ある？上から黒、赤、黒、白です。黒、赤、黒、白。黒、赤、黒、白。黒、赤、黒、白。カンカンが落ちていっただろう。椅子と机の間が狭すぎてね。早く。どれ切ったらええの？ちょっと待って、今見てるから。4本のワイヤー、黒、赤、黒、白。長押しっていうボタンもあんねんけど。早く。あと3分52秒。ちょっと待って、マジで。早く。爆発しちゃうから。早くして。もうだって何ここ、もう、横、壁壊れてんねんけど。うわ、この説明が赤いワイヤー。早く。横に電池もついてます。上にはコネクタがついてますね。VGA のポートもついてます。赤白のあれとか無線じゃあLANポートもついてますねこれ。はい、残り3分です。そうでない場合は赤い最後のワイヤーが黄色くかったワイヤーになってる。説明はよ。そうでない場合、赤いワイヤーが1本より多くっていうか1本しかないの。1本だけです。赤いワイヤー1本です。赤いワイヤー。黒が2本、赤が1本、白が1本。はい。黒が1本。残り2分40秒。黒いのが2本目のワイヤー。青もなくて黄色もないねんな。青もなくて黄色もないです。黄色もないねんな。うん。青いねん。1本目の
残り2分。どっちも長いんやったら、じゃあ2本目のワイヤーを切ってください。上からですか下からですか？上からなのか？もう上から切るで。上から緑色のランプ出ました。赤切りました。赤切ったら緑色ランプつきました。じゃあそれで OK です。これでもう正解？次、長押しって書かれたボタンがあります。長押しって書いたボタンがある。うん。ちょっと待ってね。今、開けようとしたらビーって言うた。何色のボタンですか？黄色のボタンです。黄色のボタン？うん。黄色のボタンやったら、黄色のボタンやったら、長押しで5が表示されてるときに話してください。5秒。カウントダウンタイマーが鳴って5秒が表示されたら話してください。はい。いけた。緑になった。次、4つのボタン。残り40秒。星、で、山みたいな感じ。ほんで、B と T 足したみたいなやつ。ほんで、3の上に V 書いてるやつ。残り30秒。だって星と山みたいな感じっぽいやつ。で、T と B が合体したみたいなやつ。T と B が合体したやつ。うん。で、V と3が合体したみたいなやつ。残り8、7、6、5、4、3、2、1、0。遅いお前。遅いねお前。どうだった？爆発して死んだよ俺。死んだかい？ごめん、ワイヤーでな、結構さ、苦戦したわ。どこからどう読んだらええんやってなってさ、今ちょっとゆっくり読んでて。ワイヤーで来たな。そうか。なるほどね。はい。じゃあ、交代しようか？そしたら。交代する？交代してみようか。俺、こういう説明系が苦手だ。よいしょっと。で、ちょっと交代 C の、はい。こっちは爆弾解除マニュアルにしましたんで。頼むで。頼むでと言われたらちょっと不安やねんな。どういうモジュールがついてるかどうかっていうのを説明してくれたら、こっちがそれを探して、お前ごと爆破するから。遅いって言った言い方が面白かったわ。よし。じゃあ、俺の方も出していきましょうか。よし。じゃあ、1.3 でええんかな？いけんのかな？同じマニュアルで。いけんのかな？バージョン 1JA ってなってるけど。バージョン、じゃあ認証の番号を俺と一緒にしたんや。俺も認証コード122やで。122でいいんかな？合ってんちゃう？いけるんかな？じゃあ、マニュアルも122かい？ 122 って書いてる。じゃあいけるのか。じゃあそれでいけるのかな。じゃあ行ってみようか、最初の爆発。OK。はいよ。じゃあ、押しまーす。はい。誰も最初初心者だった。ここは読んでくれたから。5分と。で、3個のモジュールがあって3回ミスしたらあかんと。っていうことですね。OK。よかった。よーい、スタート。担当は画面を見ず、マニュアルを見ず。はい。そんな画面こっちなかったね。ちょっと待って。最初暗いね。電気ついた。コードが3本あって、コード、ワイヤーがあって、上から、3本あって、上から青、赤、黒となってます。
赤いワイヤーがなければ2本目のワイヤー、上から2本目を切ってください。赤はあります。赤あります。そうでない場合、最後のワイヤーが白かったら切ってください。最後のワイヤーは、ちょっと黒ですね。黒。黒ですね。青何本？青が1本目ですね。3本あって、一番上にあります。OK、ほんなら一番下のワイヤー切ってください。一番下のワイヤーで、ははいい、じゃあ切ります。はい、緑になりました。はい、次。で、次、ボタン、ボタンはい赤いボタンで起爆と書いてます。赤いボタンで起爆。はい、インジケーター、ちょっと待ってね。付録 A を確認。はい、全然大丈と、こっちじゃないわ。付録。これやんな、ボタンってな。起爆と書いてある場合、ボタンを押してすぐに離してください。あ、ちょっと待って。ごめん。はいはい。待って。爆弾にバッテリーが1本ついてますか？横。バッテリーが1本、まあ黒い枠のやつあるけども。いや、じゃない。横。側面。爆弾の側面に。側面か。バッテリー。あ、この電池みたいなやつか。電池みたいなやつ何本ついてる？炭酸みたいなやつが2本と、まあ3本かな。3本かな。OK、ほんなら、ボタンを押してすぐに離してください。ボタンを押してすぐ離す。OK。はい、いった。緑色になった？緑になった。OK、はい、次。じゃあ、文字なんやけど、キーパッド？キーパッド。うん。文字。変な文字。変な文字の、カタカナのキーを鏡で見た文字と、カタカナのキ？カタカナのキーを鏡で見た時みたいな形と、ああ、これね。わかった。で、N の反対に上にくるっとついてるやつね。くるっとなってるやつと、で、E を丸くしたやつの反対のやつみたいな、上に点々ついてるやつ。わかる。で、小文字の A と E が重なったような。OK。ほんなら上から言うで。はいはい。U ボタンを押していってね。E のくるってなってるやつ。はい。E のくるってなってるやつ。はい、で、鏡のキー。で、A と E 合体してるやつ。A と E 合体してるやつ。で、N の反対。はい。おいっとOK、クリア？お前クリアすげえな。2分直帰し。こういうことやねん。こういうことか。こういうことやねん。こういうことなんですか。こうやらんと。だから、基本的に、主導権を握らなあかんねん。主導権握らなあかんのかい？爆弾のマニュアル持ってるもんが。ああ、なるほどね。もう俺はもう全てをこう任せたよみたいな感じでこうほんならもっぺん俺のあれしようか。これ全てこれ続ける押したら次いっちゃうかな。ああ、よかった。あ、フリープレイが増えたわ。ちょっとじゃあでや一回これやこうしのでこうしの最もこっちに出てくんねんな、普通に。よいしょ。はい、じゃあ爆弾を解体していきましょう。私の方の爆弾の最初のやつね。ちょっと次頑張ろうわ。同じとこやろ？同じやつやで。違う。あれ、マニュアルどこ行った？あった。これ、最初の爆弾。最初の爆弾ね。うん。いや、もう頑張らんな。モジュールで。よっしゃ、やるで。はいはい。はい。で、スタート。普通にじゃあもう読んでいった方がいいな。うん。はい。はい。キーパッド、ボタン、ワイヤー3つ。ワイヤーからいこうか。ワイヤー。はい。はい。何本でしょう。4本です。4本ですか。赤いワイヤーが1本よりも多く。
赤いワイヤーは1本です。1本ですか？はい。赤い矢が1本、4本あって、青いワイヤーが、青いワイヤーとかある？ない、白と黒と赤だけ。白と黒と赤。うん。一番下が黒。一番下が黒。んで、何が色は、上から言ってもかい。白、赤、黒、黒。白赤黒黒ね。オッケーオッケーオッケー。白赤黒黒やったら、そうやね。最後のワイヤーを、黄色もないし、あるから、奇数の赤いワイヤー。2億。うん。2本目でいけるやろ。2本目赤やで。二本目に赤切るで。はい。あ、緑、オッケー。な次、ボタン。次、ボタン。押すって、黄色で押すって書いてる。黄色で押すって書いてる？うん。黄色で押すって書いてて、ちょっと、黄色の。今、ボタンのカバーで遊んでるから。黄色のボタンね。うん。黄色のボタンは、うん。カウントダウンタイマーある？カウントダウンタイマーはないね。ない。横になんか黒い棒みたいなのがついてて、で、この爆弾1個に対して、電池が1、2、3、4、5本ついてる。ああ、なるほど、なるほど。爆弾バッテリーを、キュレーターの場合、押してすぐ。影の押すと書いてるやつが、このボタンで、そうかそうか、わかったわかった。カウントダウンタイマー、今、流れてるやんか。それで5が表示されたときに話してください。はい、わかりました。はい。OK、緑になった。次、キーパッド。キーパッド。どうなってる？ね、山みたいなの。I に U がくっついたみたいな。I に U の真ん中に I 刺さってるみたいなのと、さっきの N の反対と E 丸っこいのと、で、オメガ。E 丸。待ってな。映像から上ぐらい。I に U が刺さってるやつと、N の反対と、N の反対。で、E の丸なってるやつ、上にちょんちょんって丸ついてるやつ。E の丸。はいはい。で、最後、オメガ。オメガ。じゃあ、まず、はい、 E の丸点々。E の丸点々。はい。と、あと何やったっけ？ U の I やんな。U の I で N の反対とオメガやんな。そじゃあ、U と I。う。はい。次。で、N の反対。はい。で、オメガ。おー、クリア。1分2秒。よーし。クリアした。クリアした。よかった。そうかそうか、カウントダウンタイマーって、そうかそうか、流れてるやつか。なるほどね。あ、フリープレイが追加されたね。フリープレイの方に手伸ばそうとしたらなんかに引っかかった。ちょっとこの辺に。ちょっと待って、そうなってくると、これ結構つまずいてるから怖いな。今3つしかないけど、これがどんどん4つ、5つ、6つになるやろ？古いもの、新しいものとか、ダブルマネーとかっていうのが追加されていくね。次、俺が解体しようか？俺が解体やで。俺が説明しようか？そやな、順番通りにやった方がいいもんな。オッケー。古いもの、新しいもの。よいしょ。見慣れた爆弾がこうも安心するとは誰が思ったのだろう。最も安心できるのは半分のみだが。はい。爆弾構成5分間の間3個だけや。3個ね。3個だけで、ただ多分、なんか変わってんねやろな。
でミスは3回したらあかんよと。3回以上したらあかんよっていうやつね。はい。自分のこのマニュアル消しとか。はいはい。じゃあ、スタートを押します。よいしょ。もうほんまに俺は。よし。よっしゃ、スタート。はい。はい。まず何のモジュールがありますか？ワイヤーがあります。ワイヤー、はい。何本？ 1、2、3、4、5、6本あります。6本。6本があって、はい。黄色が2本で、白が2本で、で、赤と黒が1本ずつ。黄色が2本で赤と赤黒1本で黄色と白が2本ずつあるわ。じゃあ4本目、上から4本目のワイヤーを切ってください。上から4本目のワイヤーを切るの？うん。オッケー、じゃあ切るわ。よっしゃ、オッケー、緑になった。オッケー、次。ほんで次がこのなんやこれ、レーダーみたいなやつ。レーダー。ドラゴンレーダーみたいな。どういう形のものですか？どういう形？なんか四角の点々、なんかボンバーマンみたいなステージみたいな。レーダーのなんかで、なんか赤い三角のなんか。ああ、わかった。モジュール迷路ね。モジュール迷路か。で、この点々で下から3番目の一番右側になんか赤い矢印があって、赤い三角がそこにあるねんな。赤い三角があって、その、左隣じゃないわ、1、2、3。で、左側から、なんやろな。その矢印から1個、2個、3個目のところに緑の丸が囲われてて。緑の丸が、どこって言った？その赤い三角の。赤い三角が右下ね。下から3番目あたりのな。下から3番目のところにあって、んで、その2つ隣に緑の丸があって。2つ隣っていうのは緑の丸が下から3番目の、真ん中のなんかあって。真ん中のなんかっていうのはどこ？真ん中、上から、下から3番目の真ん中っていうのはその真ん中と、3番目の、右から何番目？右から、右から、右から何番目？左からでもいい。左から。4番目？ 4 番目？じゃあ一番上の、右から3番目にある？あるあるある。OK、ちょっと待ってや。解を解くわ。この白い点を赤い三角まで導く。だから、白い点をどうやら動かすみたいやねんや。あ、白い点を。うん。で、白い点やねんけど、上の方からまず行くで。上の方から。うん。上の方のやつを1個下に下げて。上の方のやつを1個下に下げる。うん。上の方の白い丸を。ああ、はいはいはい。1個下げんねんな。1個下げて。1個下げる。はい。で、右に1。右に1。右に1。はいはい。やった。はい。上に1。上に1。うん。はい。はい。で、右に1。右に1。うん。これで一番右上に来たね。一番右上に行かすの？一番右上に行かして一回。迷路やから。一番右上に行かすの？うん。一旦。はいはい、右上に行かした。はい。なら、そっから、1個下下げて。1個下下げる。はい。で、はい、もう1個下下げて。もう1個下下げる。で、もう1個下下げたら赤い三角に当たるよね。当たる。うん。それで OK。ああ、これで OK な。で、もう1個の白い丸あるやろ？いや、もう緑になった。もう緑になった？緑になったな。オッケーオッケー。ほんなら次。最後、じゃあ、
記号のやつ。記号のやつね。はいはい記号。のやつ。これなんだこれ。I に U 刺さったやつと、うん。で C に真ん中に点ついてるやつ、悟空あ、のオッケー、わかった。うん。とオッケー、それで特定はできた。で、で、なんか T となんか、B みたいなやつな。T みたいな、なんかわかるわかる半月みたいなのついてるやつと、うん。で、でっかい B に鍵カッコ上に刺さってるやつ。ちょっと待って、うわえ、爆発した爆発した。あちょっと手間取ってもうた。手間取ったね。じゃあ次、ほなレーダー難しない。レーダーはね、あれ、迷路なってんのよ。迷路なんこれ。うん。ドラゴンレーダーみたいなやつで、とりあえず言うたけど。じゃあ次、俺も行こうか。ちょっと待って。オッケー、ちょっと待ってや。VR ビューに変えて。えーっと。よっしゃこう。いうゲームやな。一応聞くけど。じゃあこの古いもの、新しいものっていう。これね。はいはい。6モジュール3ミス。6モジュールある。え、これやろ嘘、俺3モジュールしかなかったのに。マジでまあいいやって。ことはあれか、人によってあ、ちゃうわ。これやや。うん、ごめんごめん。間違えた。古いもの、新しいものやろ。うん。それ選んだつもりが別のやつ選んどったっぽい。ああ、びっくりした。もうやめてよ。見慣れた爆弾がこうも安心するとは誰が思っただろう。最も安心できるのは半分のみだが。ということで、爆弾の構成5分3モジュール3ミスということで、スタートしたいと思います。ポチッとな。さあ、説明できるか、また俺。さあ、ライトをつけろよし。ライトをつけろワイヤー、ワイヤーからいこうか。ワイヤーからいこう。うんワイヤーから。5本あります。 5本ありますか？青色が2本です。はいはい。赤1本、白1本、黒1本。赤1本、白1本、黒1本。黒いワイヤーが2本やった？黒いワイヤー1本、青が2本。青が2本。うん。青が2本、白でかつ、ワイヤーを切る。黒が一番上？黒一番上。黒一番上やねんな。うん。で、赤いワイヤーがないねんな。赤いワイヤーあります。あるん。うん。赤いワイヤーが、4本目にあります。で、黄色いワイヤーがないねんな。なし。うん。なしやねんな。黒いワイヤーなんだよ。黒いし、最後でワイヤー。黒のワイヤーって最後の列？一番下？一番上やって。一番上？うん。全然聞いてない、俺話。じゃあ最初のワイヤー切って。はい。緑になった。次行くで。ボタン。黄色、ごめん、記号のボタン。6。記号のボタン。はいはいはい。6みたいな、数字の6みたいなやつと、はいはい。オメガと、で、U に I 刺さったやつと、N の反対。N の反対。うん。残り3分です。そうやな。じゃあ、6みたいな形のやつと、はい。順番に言うで。6みたいな形をして、はい、で次が U に I 刺さってるやつ。はい。で、じゃあ N に N の反対。N に N の反対。はい。はい。で、オメガ。はい。OK、緑。ほな次、ひし形のやつで4つボタンがついてんねん。ひし形のやつで4つボタンがついてる。はいはいはい。で、上から、時計回りに行くで。青、黄色、緑、赤。で、緑が点滅してる。青、黄色、緑、赤。青、黄色、緑、赤。で、緑が点滅してる。
で、緑が点滅している。だいたい5秒に1回ペースで点滅してる。5秒に1回のペース。対応のボタン、最初のボタン、正しい順番に押すために光るボタンが1つ追加されて、文字より解除するが続ける。緑と、残り2分。緑が点滅してんねんな。緑点滅してます。緑点滅してる。うん。緑が点滅している。ボタンが。残り1分半。黄色押して。黄色。はい。ブブー。ワンミスです。カウントが速くなりました。残り1分です。緑が点滅してる。緑点滅してんねんな。青、黄色、緑、赤の時計回りでね。青、黄色、緑、赤。で、緑が一番下にある。緑、赤。あ、そうか。じゃあ緑押したらよかったんか。でもワンミスしたから。あ、ワンミス。あ、なんやねん。あかんのかいな。今、ツーミス状態。ツーミス状態。じゃあ青押して。青押して。はい。次。で、ずっとまだ緑点滅する？プープーって2回言った。2回言ってる。点滅してる。残り10、9、8、7、6、5、4、3、2、1、0。あーちょっと待って。ちょっと待って。これなんやもう一回やろうや。これなんやもう一回やろう。これじゃあ終わられへんよ。これ、リトライするで。あ、リトライお前がすんのか。もう、うん、なんか、やろう。いちいちヘッドセット取るのめんどくさいね。はい、始まりました。ワイヤー。もうやけなってるよ。ワイヤーです。ワイヤー3本、上から青、黄色、赤。赤切りますか？待って。ちょっと苛立ってるやん、お前。3本 ?3 本。3本うん。はい。青、黄色、赤の順番。青、黄色、赤ね。うん。青、黄色、赤。青、黄色、赤。青、黄色、赤。青い、青、黄色、赤やから、青、黄色、赤。1本目青、2本目黄色、3本目赤。3本目赤やな。うんなんや。まあ、最後のワイヤー。一番下の最後のワイヤー切って。はい、あ、緑になった。で、次、ボタン、長押しって書かれた青いボタン。長押しって書かれた青いボタンね。うん。長押しと書かれた青いボタンは別にと、青いボタン、長押しと書かれた青いボタンは、じゃあそれはカウントダウンタイマーが4に表示されてる時に話してくださいと。はい、わかりました。ちょっと待ってよ。はい、ブーです。え、ブどうだ？青で長押しやで。青で長押しやろ？で、下になんか光ってるけど、これ。裏側というか、下側に。
他なんかないの、シリアルとか書いてあるけど。バッテリー2本バッテリーは、2本あります。 ?2 本だけ2本だけ。 2本だけか2本だけか。2本やったらあれやねあれってなんやねん、言うてくれや。お前の中でお前完結すんなや。こっちらお前爆弾と相手してんねんぞ。残り1分30秒。あれってなんだよ、言ってくれよ。あれなんだよ、とりあえず。ちょっと待ってくれよ。ちょっと待ってくれ。残り1分18秒。該当してなかった。あ、危ない危ない、爆弾どっか行った。爆弾どっか行ったメニューの、あ、いけた。戻ってきた。残り56秒です。そんなちょっと爆弾、もうこれ無理そうやから、ちょっと引き出しにしまいます。でも4やろ。タイマー4じゃないのかな。でも失敗したのか。うん。無理やったよ。ほら、無理だもん。4秒の時に話しても無理ですよ。2ミス。長押しの青やろ。長押しの青。じゃあ、さようなら。終わったもしかして。終わった。終わった。説明下手くそか、お前。びっくりするわ。だから俺無理やって。いけるかなと思って。こんなんやで。いやせやから難しいねん、これ、ほんまに。これ、ほんま難しいな。よっしゃ、次、あれしよう。俺が、ほんならマニュアル読むわ。マニュアル読むと。うん。もう、せめてこれはクリアしようや。これクリアする？うん。待ってよ。今分かったことある。すごく、もういつも以上にギスギスしてます。ギスギスしてもギスギス爆弾やから。普段そのなんやろ、言い争わへん二人が言い争う元になるゲーム。Keep Talking and Nobody Explodes 好評発売中。お求めは Steam で。ただこれあれやな、ディスコードで話すようなやつじゃないですか。ちょっとただ始める前にちょっと言わして。何？言わして。でもね、始める前にね、アフロ君はね、ゆったりできる話せるゲームがやりたいって言ったんですよ。そうなんですよ。だから話してるでしょうよ。言ってるのに5分というタイマーを与えられてた。僕はなんか勝手に説明書読まされてた。それがどこがゆっくりできるゲームじゃん。いいからさっさと始めろよ。始めるわ、ボケ。何がゆっくりできるねやったら。だってよ、釣りゲーできへんかったもん。釣りゲーできへんかったよ。釣りゲーが VR と普通の PC じゃ、プラットフォームがちゃうからってできへんかった。しゃあないから、じゃあ VR でなんかできるゲームあるかなっつって探したら、VR にこだわらんでもよかった、ね。たまにはちょっと VR やりたいやん。その、放送では VR ってこれ2回目ぐらいやからさ。せっかく7万も出してこうたんやから、ちょっとはさ、その、日の目を見せたいやん。何かあれやな、VR でそういうやつな。うん。実況取れよ。実況取れよ、なんか1個でも。編集して。VR ゲーを？なんか、あるやろ。まああるけど。ゲームとか。
いや、そんなんはないけど。なんかスニーキングしながらの VR とかあるやろ、多分。あ、でもあれはあるけどね。うん。何やったっけシーフシミュレーター VR。うん、でもまあそれでもええんちゃう。それでも全然。あれはやってもええかもしれへんね。うん。ということで、まあ、とりあえずちょっとやってみよう。俺説明するから。説明するか。はいはい。じゃあスタート。はい。え残り時間は5分。モジュールが178個。いけるかな3つあるな。何が3つですか？ね。まず記号。記号、はい。記号。はい順番に言います。はい星マークと、はい。C の点がついてるやつと、はい。ほんで、小文字の B に鍵括弧上についてるやつと、小文字の B に鍵括弧上。が星は中黒？中黒。あ、OK。で、C の点と、鍵括弧刺さってるやつと、鍵括弧刺さってるやつと、ほんで、T、めっちゃ細い T になんか半付きついてる、なんか黒い。OK。ほんなら上から言うで。はいはい。T に鍵括弧刺さってるやつ。あ、T やで B に。B に鍵括弧な。B に鍵括弧。で、次、C の点。C の点。で、T に突き刺さってるやつ。T に突き刺さってるやつ。はい。で、星。星。はい、緑になった。はい。次。OK。じゃあ次、ボタン。ボタンね。はい。赤いボタンに中止と書いてます。赤いボタンに中止ね。はいはい。ちょっと待ってよ。中止。ボタンを離すタイミング。モジュールの右側が光んねんけど、はい。押してる最中に。あ、はいはい。それが、カウントダウンタイマーになるわけよ。なるほど。その、何秒が表示されてる時に離すっていう風になるんやけど、とりあえずボタンを押してみてください。ボタン押すんですか？押してください。一回押すんですか？長押しですか？長押しで。長押しで？はい。青。ほんなら、カウントダウンタイマーに4が表示されてる時に離してください。ああ、はいはいはい。了解。あ、いったいったいった。OK。次は？次は、ひし形のやつや。OK。ひし形のやつです。ひし形のやつで、上から時計回りで、青、黄色、緑、赤っていう順番になってて、で、黄色がなんかすごい遅く点滅してる。黄色が点滅してるね。はい。なら、シリアル横にシリアルナンバーあるかな？それを見てください。はい。それに、言うたら母音 A、I、E とか、O とか U とか含まれてる？ A、I、E とか母音はローマ字発音で I、U、O のあいうえおはないよ。ない。ない。なかったら、黄色が点滅してんねんな。黄色が点滅してる。じゃあ赤を押してください。赤押すの？はい。お、今なんかプー言うた。おー、びっくりした。プー言うて、×つきましたか？×ついてないですか？いや、×はついてない。なんか、一定のやつでプーパーって、赤と黄色が点滅してる。OK。ほんなら次、赤と黄色が点滅してんねんな。なら、黄色、赤っていう順番で点滅してってるわ。赤、青って押して。赤、青って押すの？うん。オッケーオッケー。もうそのまま押せたらいいな。赤と青。はい。じゃあ次何が点滅しましたか？
お、なんか黄色、赤、黄色っていう順番で。黄色、赤、黄色。赤、青、赤って押して。赤、青、赤。うん。赤、青、赤。はい。次。黄色、赤、黄色、黄色やって。黄色、赤、黄色、黄色。赤、青、赤、赤。赤、青、赤、赤。あ、いった。オッケー。いった。これで全部 OK？ 全部 OK。よし。わからんな。なんでそんな説明うまいのちゃんと読まんと。じゃ続けてお前のやつもう一回やるか。先俺2回やったし。ああ、お前。うん。次なんや。ダブルマネー。ああ、ダブルマネーで6モジュール出んねや。お、ちょっとやりがいがあるな。よし。なんとしてでもヒロを爆破させてやる。じゃあ喋らんかったら大丈夫。ちょっと、このボタンあんねんけどって言って。ちょっと、アフロ君って言って。もうずっと伝わってんねやな、無言の顔で。ちょっと待って、今飯食うてるから。つってちょっとって。はい、じゃあ、やってみますか。はい、じゃあスタートをします。はい。これあれやな、俺が説明に徹した方が良かったな、これ。結果的に攻略に関しては。うわ、めっちゃ多い。はい、じゃあまず一番わかりやすそうなやつから。コード、ワイヤーね。コード、ワイヤー。何本ありますか？ 2、3、4、5本あります。5本ありますね。最後は黒ですか？最後は黒ではありません。赤いワイヤーが1本ですか？いや、1本もないです。黒いワイヤーは、ありますか？黒いワイヤーあります。じゃあ、一番上のワイヤー切ってください。一番上のワイヤー、はい。はい、OK です。次、ボタン、はい。ボタン、黄色いボタンに起爆と書いてます。黄色い、バッテリーはついてますか？バッテリーは、はい。ついてます。1本より多くついてますか？1本より多いです。じゃあ、起爆って書いてんねんな。黄色で。起爆って書いてます。じゃあ、ボタン押してすぐ離してください。あ、はい。あ、OK です。はい。また、記号のやつ。4つついてる記号のやつね。4つついてる記号。はい。お願いします。で、ハテナ逆さ向いた、180度反対して向いたやつと、はい。X に I が刺さってるやつと、はい。もうこの時点で分かりました。みたいなやつと、うん。で、T になんか刺さってるやつ。OK。T にかまぼこ刺さってるやつな。かまぼこ刺さってるやつな。OK、ほんなら6から押して。6から押す。で、次、かまぼこ刺さってるやつ刺して。かまぼこ刺さってるやつ。で、X に I 刺さってるやつ。はい。で、ハテナ。はい、OK です。次。で、またボタンです。ボタン、はい。ボタン、赤くて押すって書いてます。赤くて押す。じゃあ、この場合に関しては、ボタンを押した状態で横の、モジュールが光るから、その色を教えて。はい。赤色です。赤色。カウントダウンタイマーに1が表示されてるときに話してください。はい。はい、OK です。はい、次お願いします。また記号です。記号、はい。また記号です。C の鏡張りの C に真ん中に点ついてるやつと、ほんで、ハテナの逆さまと、OK、わかった。で、O に、ちょんついてるやつちょんついてるやつと、ほんで、遠藤正明のサインみたいなやつ。いいね。いいに点々な。いいに点々じゃなくて、ぐにゃーってなってるやつ。ぐにゃーってなってるやつ。X みたいな感じにぐにゃってなってんのか、ぐにゃってなってる。丸で、
C と Q みたいなのが足してあるやつ。どっちかといえば X かな。 X みたいなやつ、で、下ピロンって出てるやつ。下ピロンってなんか。オッケーオッケー、わかった。ほんなら、C の、はい。ちょっと待って、あるやつを、O のチョンがあんねんな。王のチョンがある。オッケー、ほんなら O のチョン。さっきうん王のチョンっすねんな。O のチョンをして C の鏡張り。はい。で、エンチャのサインみたいなやつ。を押して、ハテナか。はてな。オッケはい。まだある？どれだ？最後。あ、裏側にもまだあった。ー。お、裏側なんすか？裏側、コードワイヤワイヤー。何本？ 1、2、3、4、5、6本あります。ー ?6 本。黄色ワイヤーありますか？ないです。ない。シリアルナンバーを見てください。シリアルナンバー。はい。最後の数字は奇数ですか？シリアルナンバー、最後の文字は、何か言うて奇数です。奇数？ほんなら、奇数上から3本目のワイヤー切ってください。上から3本目のワイヤー。はい。了解。上から3本目切る。いったわ。よし。いったー。何分残しやった？ 47秒。おー、結構ギリギリやな。47秒69やったわ。おー、よしよしよし。いいぞ。よういった。ほんななんでうまいんやろな。じゃあね、そのさ、最初にだから例えば、ワイヤーやったら何本あるって聞いて、で、例えば3本とか言われたら、そこに書かれてる条件にある一番上のやつから言うていくねん。あ、言うていくの？だから例えば、何色のワイヤーがありますかとか。で、ないってなったら、じゃあこれをお願いしますとか。ワイヤーありますってなったら、最後のワイヤーは何ですかとか。だから上から潰していくのよ。ザーって全部読んで、どれってなるより、一応上から、プログラミングみたいなもんやから、これ。この場合はこう、そうじゃない場合はこう、そうじゃないはこう、みたいな感じで。やっていくから、上から読んでみ、一回。ほんならまだ分かりやすいかもしれん。上からか。うん。全部読んだで。そうやね。頭パニックになるから、どれってなるから、上から一個ずつ潰していってみよう。なるほどね。よっしゃ、次ほな、俺のターン。いけるかな。よいしょ。はい、じゃあ爆弾を、粉々にします。古きもの、新しきもの。しゃ、やるかい。はいはい。スタートするよ。はい。はい。点滅が、よし。点滅の場合は、簡単や。じゃあ、まずコードから、ワイヤーからいきます。ワイヤーが6本です。ワイヤー6本ですか。はい。黄色はあります？ないです。黄色ないです。はい、白もないです。白は4本あります。白が4本ありますか。はい。赤いワイヤーは ?1 本。ああ、オッケーオッケー。4本目、違うわ。だから、4本目のワイヤーを切ってください、上から。4本目のワイヤー、はい。ブーあれあれなんか忘れてない？なんか忘れてるかな。最後、そうだね。黄色いワイヤーはなかった？ないよ。ないねんな。あ、シリアルナンバー。最後の桁1です。最後の桁、3本目や。3本目ね。3本目です。OK。じゃあ次、ボタン。はい、ボタン。中止、青。中止に青。下にボブって書いてある。中止で青ね。はい。その押したままで、その、
横の色、横の棒は何色になる？横の棒白です。白ですか？じゃあ、タイマーが1に表示されてるときに話してください。はい、ちょっと待ってよ。OK。じゃあ次、迷路。迷路、はいはい。迷路初めてやぞ、おい。迷路どこや？迷路、迷路。迷路。あ、これか。うん。迷路か。まあ、さっきやった通り、この丸いのを黄色の、赤の三角にやったらいいから、はいはいはい。処理担当者は上下左右操作して白い点を赤い三角まで導く。白の点、ここやね。白の点は上から2段目の左から3つ目。2段目の左から3つ目。左から3つ目な。はいはいはい。で、丸いのが、一番左の一番上と、一番左の下から3番目。一番左の一番上と、で、もう一個がどこって？下から3番目。一番左の。の一番左。はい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 。で、白の点を赤の三角に導いたんやろ？あ、赤の三角表示してないんやな、これ。そうやね。赤の三角は、2つ目の丸で言ったところの、左から、左から2番目の下から3番目。左から2番目の下から3番目？うん。あー、なるほどなるほど。で、白がどこっつった？白が、上から2段目の左から3番目。左から左から3。左から3番目か。うん。じゃあ、じゃあ、動かしてって。いや、動かされへんねんけど。動かされへん。じゃなくて、お前が言うてくれんと。下下1個。あかんわ。もう時間がないわ。1、0! あー。動かされへんもん。だって、壁が表示されてないから、俺の方じゃ。いや、下言ったらよかったな。そういうとこやぞ。何がリトライしようか。俺も進みたいし。6個のやつやってみたいし。じゃあリトライするで。6個のやつやんの6個のやつやってみたいから。これクリアしせんと。はいはい。はい。いくで。はい、リトライ。リトライね。はい。はい、3つのやつね。ワイヤーが、5本あるやつです。ワイヤー5本。うん、はいはい。最後のワイヤーは黒ですか？はい。黒です。黒ですか？じゃあ、シリアルナンバーに最後の数字は奇数ですか？偶数です。偶数ですか？ああ、じゃあ違う。じゃあ、赤いワイヤーは何本あります？ 1本。1本。うん。じゃあ黄色のワイヤーは？ 1本。じゃあ違うな。これ違うな。これ違うな。じゃああれやな。最初のワイヤーを切ってください。はい。OK、クリア。じゃあ次、はいボタン。ボタン。白の長押し。白の長押し。白のボタンで、側面にさ、うん。CR というインジケーターがあるあるのは、ボブと、FRK と、うん。IND。ああ、じゃあ関係ないな。
FRK。バッテリーはついてた？バッテリーは、1個だけついてる。 1個だけついてる。うん。1個だけついてんねや。白で、白でなんて書いてるっつった？長押し。長押しか。長押し。うん。じゃあ、横の色は何色なってる？押してみて。はい。黄色。黄色？じゃあ、5が表示されてる時に話して。いいよ、ちょっとあと5秒待ってな。OK。じゃあ次、4つのやつで、色光るやつ。これな。これな。青が点滅してる。青が点滅してる？うん。で、今ノーミス。最初のボタンに続き2つ目のボタンが光る。青が点滅してるな。うん。シリアルナンバーに母音が含まれているかい？それはい。U が含まれてる。じゃあ含まれてるのか。含まれてて、青が点滅してるな。うん。じゃあ赤をして。はい。ぷー。青、緑、光った。青、緑が光った。青、緑が光った。青、緑が光ったと。だから次、青、緑が光ったら、青、緑が光ったら、さっきお前やった時のこと思い出せよ。どうやってたっけ？順番に押すんやろ、これ。順番に押すんか。うん。青が光ってる時、緑が光ってる時の、あれを押すんやろ、これ。だから赤となんかやろ。赤と、じゃあ黄色か。いや、なんで今押したのに。ごめん、ワンミス。ワンミス？ワンミスしたからどうなんだよ。じゃあ赤と青か、じゃあ。いいなのかな？バツ。ツーミス。ツーミス？青、緑って光ってるで、今。青、緑って光ってるな。うん。青、緑って光って、いや、ツーミスしたやったら、じゃああれか。残り10、9、8、7、6、5、4、3。赤、黄色。あ、ダメでした。もう、全然いかれへんやん。全然無理や。全然いかれへんやん、これ。全然無理や、俺。めっちゃ説明ベタやん、お前。俺無理やって。俺無理やねんって、だから。しゃあないな。じゃあ次お前の進めていくか。俺の進めてんの？うん。もうちょっとやろうや。もうちょっとやんの？あ、ごめん、俺画面ちゃんと出してなかった。俺無理やけどな、これ。大丈夫？このままで。まあ、どのみち今のクリアできとっても、俺語りしか入ってないから意味なかったね。じゃあ俺がほなもう爆弾、お前の爆弾全部解体していくわ。俺が？ああ、うん、そうなの？それでいこう。ちょっと今回は立ち絵もこのままでいくけど。はいはい。ものすごいお前が説明ベタっていうのが今回分かったから。これはあれやな。だから俺無理やでって俺だから前提で言うたやん。だから俺無理やでって。無理じゃんこ無理やって俺は前提で言うたぞ。それでもええか言うたらええやんやろうやって言ったのはお前やからな。だからお前が悪い。よし続きやるぞ。よしじゃあ続きをやってやろう。すごいな。正直もう終わりたい。マジで？
だって説明できへんショックがでかすぎて俺。だからもう俺やめたいなと思って、すごくやる気なくなってきて。いや次これでほんならラストにしようや。これでラストだうよ。ん。説明するのは俺はもうほんまに無理だ。だから次俺がマニュアル読んでお前が書いたいや。うん。そしたらまだいけるやろ。これいけるのかな。まだだって全然やってないやつとかあるもん。この辺とか。いやだから多分説明するのはニーチェやったらできるんちゃうかな。俺は無理やと思うけど。もう始めて。うん。はい。なんやこれいっぱいあってもうまずは簡単なとこからいくから。ワイヤーがあって、はい。1、2、3、4、6本あります。はい。黄色いワイヤーはありますか？黄色いワイヤーあります。はい。1本ですか？1本だけ黄色。白いワイヤーは1本より多いですか？そうですね、2本ありますね。じゃあ4番目のワイヤー切ってください。4番目のワイヤー、はい。はい。はい、OK です。次。じゃあボタン。はい。ボタン、白いボタンに押すと書いてるだけです。白いボタンに押す。はい。じゃあ、押してください。ちょっと待って。はいはい。白いボタンに押すやね。押す、うん。OK。ほんなら、押してください。で、はい、押して長押しで、横の、青ですね。青やったら4が表示されてる時に話してください。はい、了解です。はい、OK です。はい、次。何があんの？じゃあ、新しいの置いとこう。じゃあ、迷路。迷路、了解。迷路が、まず丸から教えるわ。うん。丸の場所が、一番上の1列目から、うん。じゃあ、右から3番目。3番目了解。と、これやね。で、もう一つが、下から一番下の列から3番目の、一番下から3番目の左から3番目。はい。白い点はどこにある？白い点は今、上から2番目の、うん。左から2番目にある。2番目にあるね。うん、了解。ほんで、三角は？三角は、いっちゃん下の、うん、左から2番目にある。OK。ほんなら、言うで。うん。左。下。で、これで、あともう、赤の三角に近寄ってる状態やね、だいぶ。近寄ってるね、もう。うん。それでもうそのまま行って。もう、下行って。下行って。うん。待って、下行って、横か。右での？待って、もう一個下行って。もう一個はもう下行かれへん。これもういっちゃん下行ってるもん。いっちゃん下行ってる？ほな右で。右でいい？うん。オッケー。はい、オッケー。オッケー、クリア。じゃあ次が、これなんや？なんか、暗証番号みたいな 4桁の数字と、うん。で、4って書いてるやつがあんねんけど。暗証番号に4ね。上に1個のパネル書いてて、で、下に。これね、了解。うん。4って書いてるね。4って書いてる。で、下は数字も言うべきか。うん。下の数字が2431って書いてあるわ。2431ね。うん。ディスプレイが4の場合、左から4番目のボタンを押してください。左から4番目のボタン。これやな。はい。じゃあ、なんて出てる？変わって、うん、上の番号が1になった。OK。4って書かれてるボタンを押して。4って書かれてるボタンを押す。はい。はい。で、また変わりました。はい。次、なんて書いてる？次、上が2になりました。ほんなら、左から、ラベルやな。4番目のボタンってさっき何やった？いっちゃん最初。4番目のボタン？最初のディスプレイを押した時の。番号ってことやな。うん。番号覚えてへんわ。なんつってたっけな。番
番号今3124やで。3124やろ。何本押してたっけな。じゃあ、4押してみよう。あ、4じゃない、ごめん、2押してみよう、2。2押してみる。うんはい。ブほんなら最初から、ディスプレイは何になってますか？あ、1になって、うん。1になって、1432になって。1432了解。ほんなら、4押して。4押す。うん。はい。で、次が、2、ちょっと待って、爆発した爆発した。ほっぺんちょっとリトライしたい感じあるけど。最後や。リトライする？リトライしようか。それやったら。しようか。これだけ解体して終わろうか。これだけ解体しよう。うん。解体しよう。さすがにな。それはな。なんか、はい、あれが。行きましょう。はい。行きましょう。じゃ知ってるとこから行こうか。うん。じゃあボタン、はい。ボタン、はい。白でうん長押しって書いてます。白で長押しね。了解。ちょっと待ってよ。白で長押し。白で長押しの場合は、そのまま長押ししてください。で、長押しして、横のやつ光るから、じゃあ青色です。青色、4表示されてる時に話してください。4表示されてる時。はいはいはい。はい、オッケー。オッケー。次。じゃあ次、記号のやつ。記号、はい。なんやこれ。まあ、わかるよ。U に愛が刺さってるやつと、U に愛が刺さってるやつと、ほんで B に鍵括弧刺さってるやつと、B に鍵括弧刺さってるやつと、で、T にかまぼこがついてるやつうん。と、触覚がついた3がぐにゃってなってる。オッケーオッケー、了解。ほんなら、U に愛刺さってるやつから押して。はい、押した。で、B に鍵括弧刺さってるやつ。はい。で、T にかまぼこ刺さってるやつ。T にかまぼこで、触覚生えた3。はい、オッケー。じゃあ、あれ、ひし形のー。オッケー、これね。赤色が点滅してます。赤点滅。シリアルナンバーに母音が含まれていますか？シリアルナンバーやったな。シリアルナンバーに、Z、ないですね。ない。オッケー。ないですね。赤点滅やね。赤点滅。じゃあ、青押して。青を押す。うん。はい。何光った？で、赤と緑。赤と緑。ほんなら、青と緑押して。青と緑？うん。はい。次何光った？赤、緑、黄色って。赤、緑、黄色。ほんなら、青、緑、赤で押して。青、緑、赤。うん。はい。で、順番。赤、緑、黄色、青っていう順番。赤、緑、黄色、青ね。了解。青、緑、赤、黄色。青、緑、赤、黄色。うん。青、緑、赤、黄色。オッケー。オッケー。で、最後が、何やこれ。多分、日本語で書いて、銅って書いてる文字。これ、それね。書いてるのと、で、なんか最初、残り、なし、押して、真ん中、ウエストって書いてる。ディスプレイ、一番上のディスプレイに何て書いてるって？銅ハテナマークって書いてる。銅ハテナマーク？なら、右の上から2番目は何て書いてる？右の上から2番目は押してって書いてる。押して。了解。ちょっとだけほんなら待ってよ。はいはい。1分35秒。銅に対して押してね。銅。ちょっと待ってよ。銅、ちゃうな。こっちのラベルが、ボタンラベル。要するに、押してやったな。押してやね。押しての場合、
右真ん中そう準備 OK 押して OK なしブランク残り最初何違うウェイトはいが何があるどれかが入ってるかってこと？うん押してやね、残り押して残りウェイト。ステップ1のラベルをもとにああそういうことか。ステップ1のラベルをもとに最初に現れるボタン。ああなるほど分かった。 OKOKOK。だから最初どうやったよね。どうハテナマークやね。うんもちろんある。もちろんはない。じゃあ導くのどうある。導くのどうはないですね。あるやつ言うて。あるやつが最初残りなし押して真ん中ウェイト。ああ OK ほんなん真ん中はいはいはいで消えてうん今サイになった。何歳のサイにででも無理かもうこれ。ああ無理か。無理だ無理だ。なんか新しいの出てきやがった。新しいのちょっとこれ難しいぞ。新しいの出てきやがったな。これちょっとな導くん難しいな。これは難しいですねちょっとこれだけ、どういう風なあれなんかちょっとよく分からへんから、何歳の歳が出てきたんやんな。簡単な方の。ちょっとそれだけ確認するわ。これじゃないもんな。めっちゃ細かいのよ。何歳の歳やろ。O か。多分カタカナの O やそれ。こっちやと。カタカナの O すぎ。いやカタカナの O になってたから、そういうことね。了解 OK。こういう感じなんや。よっしゃ。ほんなら次もっぺんやってみるか。それだけ解体して終わろう今日は。はい。もう速攻いくで。速攻決着を。1個に使える秒数は7秒。25分を残して終わろう。よし。じゃあいきます。はい。まず、じゃあ簡単なやつ。ボタンから。はい、ボタン。何色ですか？ボタンは赤色で中止って書いてます。赤色中止了解。赤色中止の場合は、じゃあ押して、長押しして横のやつ。白色です。白、カウントダウンタイマーに1が表示されてるとき。はい、了解。ちょっとこれ待たなあかんねんな。これオッケー。来た。で、次、記号のやつ。はい、記号お願いします。記号のやつが、0にチョボがついてるやつと、ほんで、エンちゃんのサインみたいなやつと、ほんで、星で、星白かなこれは。オッケー。白。理解した。に、ぐるぐるってなってるやつ。ぐるぐるね。オッケー。豚の尻尾。豚の尻尾了解。はいはい。じゃあ、確認な、これは。丸にチョボ、豚の尻尾、星、エンちゃんのサインね。オッケー。じゃあ、丸にちょん。丸にちょん。で、ぐるぐる。ぐるぐる。星。はい。で、エンちゃんのサイン。オッケー。じゃあ次、ひし形。ひし形が点滅。はい、黄色が点滅しています。黄色点滅了解。シリアルナンバーに母音は含まれていますか？ちょっと、母音は、愛が入ってるから、そうか、母音入ってます。はい、ほんなら緑押してください。緑押して、はいはい。はい。何光った？黄色と青が光りました。黄色、青光った。はい。黄色、青やから、緑、赤押して。緑、赤。はい。黄
黄色、赤、じゃあ黄色、青、黄色の順番。黄色、青、黄色、緑、赤、緑。緑、赤、緑。よっしゃ、オッケー。OK、クリア？最後またあれ、最後失敗したやつ。OK。ディスプレイに、上に、うん。OK って書いてるわ。 OK。ほんなら、右上のテキストなんて書いてある？右上のテキストは待ってって書いてる。待って。OK。ほんなら、OK やね。OK、うん、カタカナで OK って書いてる。よっしゃ。ほんなら、真ん中何があるか言うて。上から次、待って、もちろん、できた、同人の同の、で、動く方の同。例えば同人って。じゃあ、はいはい。待っての、できたがあんねんな。できたある。導きの銅じゃないよね。導きの銅じゃなくて、動く方の銅か同人の銅しかない。OK、ほな、それはある？それはない。OK。じゃあ、できた押して。できた押す。はい。はい。はい1個目クリア。で、また、上の文字が同人の銅になりました。同人の銅になりました。はい。はい。同人の銅やったら、右の真ん中。右の真ん中。これが、銅はてなマークになりました。銅ね。了解。ほんなら、もちろんとか、導きとか、銅とかっていうのある？もちろん、銅は動く方の銅やったらけど、もちろんと銅はあるよ。じゃあ、もちろん押して。もちろん押す。はい。いった。あと50秒。次。次、最初って書いてます。最初、ほんなら、右上を見て。右上、もちろん。もちろん。もちろん、導きの銅はある？導きの銅はある。よっしゃ、押して。導き押したいの？うん。オッケー。オッケー。クリア？クリア。よっしゃ。クリア。何秒やった？ 35秒57。おー、結構早めにいけたね。思ってたよりいけた。これがね、解読するのなかなか大変なのよ。ちょっと俺もマニュアル見たけど。うん。字が細かいからさ、もう。細かい。俺これ、ローガン入っとったら終わりやで、これ。これをさ、よいこさんはやってたんやな。やってたんや。やってたんや。スイッチバージョンやっとってんな。でもあれよね。有野さんやったら説明うまそうよね。うん、だから、お前、だからほんまに、そうよ。俺でけへんね。だから、浜口さんが教えるけども、どれっていう。何言うてんのって言って。なるやろうな。クリアできへん。だから、でもこのパターンと同じなんや。そのパターン。俺説明しても答えられへん。俺が、子がやったらできんねん。そういう状態。いや、もうこっちはこっちで、あれやからね。ちょっと待って、こっちのバッテリーがなくなってきてんのかな。すごく浜口さんが笑いながらごまかすっていうやり方が全く一緒やって、俺も自分の中で涙流してる。でもまあな、ほんまにあれやねんな。だからお前は動く方が得意やん。うん。アクションゲームとか得意やんか。うん、そうなのかな。だってアルティメットチキンホースとかお前うまかったやん。うん。あれな。あれな。充電しておこう。で、あれやん。逆に俺はこういうのが得意やっていうのが分かった、今回。分かったやろ。すごいよな。これすごいな。俺もほんまあれやな。ほんま勉強嫌いが出てるな。勉強嫌いが出たもん。今これパッて見た瞬間、俺ジンマシン出そうな。ハクションタイムアウトかった。あれかな、俺もしかしたら最近これをさ、ブレンダーの勉強してるからさ、それで文字出てくるやつとかをこうさ、メモってさ、ノートに写してんのよ。そうね。それもあるかもしれへんな。でも、いや、説
自分で説明書やったら読むけどな。だから久々にね、高校以来ノートを書いてる。ああ、そうなんや。うん。だってこの間もジャッジアイズの時なんかね、謎解き出されてさ、おお。何これってなってリアルタイムで謎解きせなあかんくなって。うわあ、それはしんどいな。嘘ーってなって。朝の5時でこれやらなあかんのってなってさ。じゃあまあ今日はこの辺にしておきますか、一旦。いやー、うん、せやな。すごかったな。こんな。一旦ほんなら VR を終了や。すごいな。このゲームは、あれやな、得意な人と得意不得意は分かれるな。いやね。うん。これね、本当に難しい。説明は、なんやろうな。初見で説明って言われたら難しいわ。ああ。うん。一回プレイしてやったら多分できるけども、これはむずいな。これあれやな、ほんで VR からさ、ノーマルの状態に戻ろうとするとさ、どうしたってオーディオの設定とかいじらなあかんから、もう今回この状態で終わらすけど。うん。ちょっと、あれ、俺今おらんから。おらんの今ね、おらへんねん。お前おらへん。だから、俺一人や。いやー、まあ俺もゲームは終わらしとくか。いやお、出てきてる。むずいなぁ。よし、これで OK。治った。むずいなぁ。なぜかヒロがえらい横にずれたけど。いいやけどさ。いや、難しいなこれな。うん。これあれやで、説明できへん2人が出てきても多分、説明できへん2人やったらもう全部できへんね。ああ。絶対できへん。もうクソゲーやんって言うもん、絶対。だからテキストの読み方を考えなあかんよね。うん。テキストの読み方はもう初めて見るやつに対したらもう俺、あれや、もう小1で負けるから俺多分。小学生にも負けると思う。いやもうこれはだって正直なところさ、その読み解く力もそうやし、でなんていうかな、そのごちゃっとなってるやつとかあるやん。さっきのやつもそうやったけど、どうとか書いてるやつ、あれに関してはさ、もう正直どうってなんやねんみたいになるやん。なるよ。なるよ。なんでどうハテナマークで同時の銅もあれば動く銅もあって導きの銅もあって。そうやね。あれのそうあるんやけど、謎解きよね。しかも時間が指定されてる上になかなか短いやん。うん、そう。あの謎解きはむずいわ。でもなかなかあれやね、脳みそ使ったね今日は。起きて速攻こんな脳みそ使うと思う。いや俺まあそうやな、それやったら俺普通にゼルダの方の謎解きの方がすぐ取れるから。ああ。ポンポンってできるから。動いて謎解きじゃないもんな、これは。喋って謎を解くっていう。喋って謎解くねんで。なかなかだから難しいよね。いやでもまあ一つ言えるとする、まあ一つではないけどさ、これはでもなんやろうな。俺みたいに説明できへんやつ2人バージョン見てみたい自分。くだくだなって終わりやで。ワイヤーなんぼロポンって言って。
そうじゃあ、ちょっと待ってなって言って。そう俺記号のその教える時のなんかその例えがさ、例えがアホやったらなんかもっと変な形言うと思うね。うん。だって俺なんかわからんけど、なんで俺あの記号俺エンちゃんのサインっつったんか分からへんよ。俺なんでこれ言ったんやろと思ったの。すいません。なんかエンちゃんのサインっつったらもうカッコいいカッコ閉じの方やと思ってる。いいがな。だから俺いいの上にちょんちょんやと思ってん。エンちゃんいらんかって、サインみたいな形って言ったら俺なんでエンちゃんっつって。ただサインいっぱいあんねんあれ。いっぱいあんねん。なんなら全部サインやねん。なんで俺は正直言うと自分でもなんでエンちゃんが出てきたのかわからん。でT に横かまぼこみたいについてるやつあったやん。あれ最初さ、なんか月ついてるやつとかさ、三日月ついてるやつとか言うとったやん。だんだんこう変わってくるっていう。そのうち俺多分あれやもん。多分あれやで。漬物つけてるやつとか言うてると思うで。多分。たくあんって言ってたくあん。たくあんついてるやつって言って。うん。たくあんで。たくあん刺さった T って言うてると思うで。黒色のたくあん。黒色のたくあんやで。おどんだけ漬け込んで醤油にもう年単位で漬け込んでる。やばいね。奈良漬けより色濃いで。漆黒やもん。くそ濃いと思う。まあ複数回爆発しましたが、うん、あれやねんな改めてもうほんま俺の方の画面やと爆弾をこうやって持ったりして、で机に俺ガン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 って爆弾こうやってぶつけたりして遊んどってお前が説明してる間に。あ、そうな。うん。でちょっと待てよ、これはこうなってこうなってって言ってる間に俺横机のさ引き出し開いてんねんけどさ、うん、そこがちょうど爆弾入りそうなぐらいの隙間やったから持って爆弾こうやって入れたりしてそんなん俺全く見てなかったわ。爆弾解くとき俺そんな全然見てないもん。で間違うて説明書出すメニューのボタンピッて押してもうたんよ。手元にメニューがパッて出るからそれの当たり判定に負けて爆弾がコロコロって転がって机の奥の方って言ってんやあ、爆弾なくなったっつってでしばらくしたら戻ってきてんけど 2,3 秒で。いやこれはほんまにもう下手やわ悲しいな。でもまああれやな。ダメだ。ダメだな。もっと説明うまくなりたいけど、なる気はない。ないけど。だからもうメガネカチャカチャやりながら、これはですね、こうやってですね、って言って。難しいな。ガリ弁ゴリラが現れたって。友情を深めるどころか深まれへんわなあちょっと切れそうなと思うそうやろ。だってどう説明したらええんやろっていう頭になってたからこれ全部さ、これなんやろね、なんか車免許のなんか教習所のなんか引っ掛け問題みたいな感じでね、説明してるやんこれ。そうでない場合、いやそうでない場合じゃなくて、ちゃんとこそこがそうなってるっていうのは分かってんねんと。そうでない場合は1をそう感じよな。その他の場合はってその他の場合もあるやん。その他ってちょっと待って、機種変するときその他になるのかなみたいなどれやっつって。どれやねん。だからあれやねんな、疲労的に見ると全部を一気に見てもてるやん。まあ多分その3本の場合とか出たときに
これの場合はこうで、でもそうでない場合はこうやし、そうでない場合はこうやし、どれなんや、どれなんやってなってもうてるやん。ねんけど、爆弾見てんの俺やからさ。ねねお前の目の前に爆弾があって、それと一緒にこうやって説明書で見てんねやったら、あ、これはこうなって、これでそうでない場合やからこうなって、みたいな、わかんねんけど、ヒロがめっちゃ読み解いてんねんけどさ、実物目の前にあんの俺やねんけどなと思いながらさ。そうやで。だからもう実物はお前見てるけど、一緒に隣におる気持ちでやってるから。うん。だから、一行目からもうなんなら声に出して読んでほしかったよ、俺は。一行目から声に出して読む。そうまあそうやねんな。それが、必要なんやろな。全部が全部読んじゃったらさ、マニュアルの意味、マニュアルを、まあ、俺は読んでるだけになっちゃうなと思ってさ。だから俺言うとってん、赤いワイヤーありますかって言って。で、赤いワイヤーありますって言ったら、それが例えば1本ですかって言って。で、1本じゃないですって言ったら、ほなこっちのワイヤー切ってくださいって言って。うん。だからもうなんていうの、こう、カテゴリー、一番上のタスクからこう順にこなしていく感じ。お前は多分その全部でボン見てるから、どれか分かれへん迷子になってんねん。分かってんね。そうやね。分からへんよな。で、一番上のタスクからこなしていくタイプのやつやねんな、あのテキストって。うん。なんかそこに当てはまるもんを俺は見てたような感じがする。うん。何本ある言うて、こんだけあるってやって、何色あるって言ってたもんね。だって、で、その中から選んだらええんやろみたいな。そう。だから、全部見なあかんねんな。そうやね。全部見るっていうよりは、一番上の行だけとりあえず読んでみるっていう。うん。で、例えば、ワイヤーが3本、なおかつ赤が1本ありますとかっていう状態の場合は、例えば、じゃあ赤あるって聞いて、あるって言われて、じゃあそれ何本って聞いて、1本って言われたらもうその段で終わりなわけよ。やねんけど、そうでなかった場合、赤あるないってなったら次の行に進んで。で、じゃあ、黄色あるって言って、黄色あるって言ったら、ほな、それで、そこの行で終わりっていう。なんやろうな、その、読み方の差なんやろうな、これな。なんやろうな。俺はすごい、だからその読み方はわかるから、その読み方しとっただけで。あとあれやな、ちょこちょこ俺小説読んだりするから多分文字読むのに慣れてんねやろな。いいよな。前も読んだらええねん、ドグラマグラ。いや、俺小説なあんま見えへんねんな。小説昔からもう嫌いやから。あ嫌いやから。ほんまに。国語に関しては全部苦手やった。作文なんか俺絶対書かれへんかったもん。みんな書けてる間俺だけ書かへんもん。だからほんまにどっちかっていうと体動かす派やもんな、お前は。そう。動かしたいの。動かしたまでや。喋るに関しては、全然こう、なんていうの、伝えれるやん。だけど、それを文字に起こした時とか、逆に文字を読んでそれを伝えるっていうのが難しいわけよね。そう。俺はそれがある。なるほど。じゃあ、この薬をちょっと処方させていただきますね。精神安定剤。いや、ほんまに、でも、おると思うで、数少ないけど。いや、多分、絶対おるって。説明、そう、説明ベタい。俺だって説明ベタいし、割と。いや、でももう。その、読んで説明するのは簡単やけど、例えば、今日これやりましたって言って、明日誰々にこれを説明するってなった時に、ブワーって言ってまう気がすんのよ。オタク特有のさ、意見をずらー並べて、どうって全部バーンってまずぶつけるみたいなさ。ほんな相手がもうちょ待ってってなるわけやん。多分、でも、説明でもな、まあ、説明で、まあ、やっぱりあれやな、体で覚えたことやったら説明できるっていうのはある。ただ、ほんまに初めてやるゲームでマニュアル渡されて、じゃあ教えてくれってやると、分からへん。分からへんと思う、多分。いや、難しいな、このゲーム。だからまたでもこれはやろうや、ちょっと。嘘やんのだから、
ええねんええねん。だから見たやろ。それを伝えれるようにするっていうのも大事やん。もうゲームちゃうやん、授業やん。授業になるやん。ヒロに、なんやろ、説明力を鍛える大人の脳トレみたいな。いや、ええよ、俺もそんなもう、ただでさえアホって分かられてるのに余計にアホになられたら、だから賢くなんねんよ、これで。賢くならんて。賢くってなんねん。言えてない。かしこまりやした賢やろ。かしかししこしこです。かしかししこしこしか言ってないやんけど。うどんか。いやー、まあ今回はこんな感じやったけどもね。いや爆弾解体、まあ、大体できたということで。大体できたら、まあ、アフロ君の方の爆弾を除いて。うん、俺はもう爆発しまくって、俺のEドライブを爆破してくれの。俺はなんや、身をもって E ドライブを爆破して死んだんか。いいドライブ。もうそうやな。死ぬ時は E ドライブと一緒ねって。いやこれはあれやな。でも普通になんやろ、白百合さんともやりたいし、うん。白百合さんに説明してもらって、うん。あの人も多分説明はできるはずやね。白井さんはできるやろ。あんだけわちゃわちゃ動く人やから。うん。ちゃわちゃ動く人やろ。うん。いいじゃん。なんやろうな。トンボとかに説明させたと、トンボとお前で。いやー、無理な気がする。俺も無理やし、友も無理やし。あいつはもしかしたらあれやけどな。説明してても滑舌悪すぎて何言うてるか分かれへんっていう。そうやな、砂嵐やもんな。うん。さーって。それはひどいわ。だからそれはひどすぎる。じゃあこれワイヤー3本あるって言った時に、もうだからもう、掃除機で吸われてるやん。妖怪やん、その時のかっこいい。オッケー、ほな赤切るでって言って。分かってる。分かってやがる、こいつ。さすがずっと一緒におるだけはある。ほらほらほら言うて。食べてる時のクッキーモンスターやけど。クッキークッキー。いやー、もう難しいな。あれ難しいね。難しかったよ。なんやろ、1個だけとかにしてもらったらさ、まだすぐパッパってこう、次ってできるけどさ、うん。全部でドンって来られて、なおかつ5分って言われたら、なかなか難しいな。難しい。いやだから、頭いい人間同士のやつ見てみたいな、これ。頭いい。だから、もうほんまに、その人らやったら多分余裕と思う。うん。だからもうほんまにだから改めてこれをやった人らのやつ見て、うん。舐めてたっていう自分もおったけど、いやー、よう説明するなと思って。ほんまに。迷路のやつが割ときついな。迷路な。うん。だからこっちはその迷路の状況が分かってないから、うん。白の点とか赤の三角どこにあるか分かれへんっていう。うん。せやな。だからほんまに逆に言ったら紙媒体に起こして、例えば白の点どことかっていうのを印つけた方が良かったかもしれへんな。ああ、なるほどな。うん。丸の部分だけしか映ってないんやな。せやねん。説明の方は丸の部分だけなんよ。うん。あれ難しいな、ほんまに。うん、まあ、そう言っちゃったらひし形もひし形やったけどな。ひし形もひし形で難しかったからな。
で、途中赤押してって言われて、俺赤押してから青押しそうとしたら、赤のところ反応してへんかって、さっき青押した判定になってブーって言って、あ、そうなんや。うん一瞬多分コントローラーのあれが途切れたっぽいのよね。なるほどな。うん。いやで俺爆発する瞬間とかもう爆弾投げてたからな、遠くに。やばいっつって、残り2、1、わっつって投げて。投げてパーンか。奥の方でボーって言うし。投げれたんや、あれ。投げれんねん。こっちのバイブコンの方やと投げれんねん。持ち上げたりできるから。ああ、そうなんや。だから説明の紙とか、ファイルみたいなやつとか、あれを、選んだ後にポイって俺投げてたもん。あ、そうなんや。うん鈴木爆発。鈴木爆発。さっき言ってた。うんそ。れをアフロ爆発に変えて。そうそうそう。いいやー今回はね難しいわだから悩んじゃうとダメね、これね。うん。俺悩んじゃうもん、絶対これ。悩んだるタール人やもうん。悩んだるタージュ人はちょっとわからへんけど。それやったらまだアフロ君のこのわけのわからんボケやった方がいいわ。ん。まあね、だからなんやろ、説明うまいやつ同士の、読解力高いやつ同士の Keep Talking and Nobody Explodes。これ見てみたいな。アフロ君と、あれやんか。なんやろな、誰やろな。どうやろうな。ニーチェやったら、でもあいつはさ、読解力が高いやん。結構謎解きとかうまいやん、あいつ。うん。だからいけるんじゃないかな、ニーチェやったら。もうガリ弁みたいなぐるぐるメガネかけて、これがですね、ですね、みたいな感じで説明してくれたら面白いな。見てみたないな。でも逆に、まあ見てみたい気持ちもあるけど、見たら逆に好感度下がりそうやな。うん。嫌やな。せっかくかっこいいパパやのに、今。かっこいいパパやのに。そうやで。お父さんって感じやのに、そうお父さんってなっちゃう。パパになっちゃうから。ねだからまあ今回に関しては、なんやろ、お互いの説明力の、あれを見れたね。説明できるかどうかの。せやね。もう今度またマサオンちゃんうち来てもろてマサオンちゃんにもなんかゲームやってほしいな、VR で。ヒロも来てほしいし。VR や、うんやな。面白いで、でも。でもな、まあ、VR に関してはまあ、やってもいいけど。うん。別にホラーとかじゃなくてさ。うん。普通にだから、俺の、なんていうの、アカウント使ってでもいいから VR チャット行ってみるとかさ。シロルさん連れて。うん。まあ、それでその VR の体験してみるっていうのはありやし。まあ VR チャットの方のね、配信もちょっといずれ考えてるんで、まあ普通に配信使えそうな場所はね、何か所か別にもう考えてあるのよ。で、フレンド同士でやったら大丈夫そうっていう。その他の人が入っちゃうとどうしても権利的な問題とかも発生するから、はい、それで例えばこう映されたくない人もおれば映してはいけないアバターがあったりとかで、ちょっと難しい問題が発生するんで、それに関してはまあ結構アナーキーなところあるからね。だからまあ YouTube でできへんっていうだけで Twitch とか他なんかまあニコニコでも別にできんことはないやろから、VR チャットやるときだけニコニコに変えようかな。VR チャット、でもお前ニコニコいけんのかも。いけるよ。あ、もういけんの？うん。元はといえばそうやね。ニコニコで配信すんのがなんかおかしなったからっつって、ライブのYouTube の方に引っ越してきただけで、別にニコニコでやれへんわけではないからね。まだコミュニティもあるし。残ってるよ。なあ、向こうにはだからだいぶ散々ね
ほったらかしやからさ。まあ、一番の問題はな、あれなんよね。タイムシフトが残れへんっていう。タイムシフトが短いっていう。1週間ぐらいやろ。ただまあ、一応、今の環境になると、動画としてダウンロードが可能になってん。ああ、もうそんな風になった？そう。ニコニコで配信の場合、画質悪いやろ。いや、そういうことじゃなくて、配信した時のやつを、配信した人間は落としてくることができんねん。あ、ほんま。うん。まあ、あとは別に普通に録画しとってもええし。俺も録画してるからな、毎回。ニコニコに関しては。面白い映像撮れるかもしれんから、うん。わざと俺はずっと録画してたわ。もうほんまね、VR チャット腹抱えて笑うことが多いからさ。あ、そうなんや。うん。だって常に新鮮やん。常に新鮮な。うん。だって新しいワールド行ったら初めてそこで経験するもんもあるし。うん。で、例えばこう、なんやろ、探検するワールドやったり、例えばホラーマップもあるし、で、スキーできるところとか、普通に鍋食べるだけの場所とか、いろんなのがあるから、食べれるか意味わからへんよな。鍋食べれんねや。鍋食べれるって意味わからへんよな。鍋つついて、ええやんか。仮想空間で鍋食う、ええやんか。いや、ああ、そっか。お前はだからまだその VR の、VR の環境を知らんからやね。そうそう、知らんからかもしれんけど、でもさ、それでも鍋ってなったりさ。鍋ってなんなんてな。鍋は鍋よ。鍋食うねん。その鍋が、ね、なんか、なんやろ、動くっていうか、まあ、ぐつぐつ煮込んでるんやろ。煮込んでて、その中の具材を箸で取るんやろ。箸で取って卵つけて食べんねん。食べんやろ。うん、すき焼きを。うん。ただそれだけ。なんか、多く取ったら勝ちみたいなわけでもないんやろ。別にゲームじゃないから。ゲームじゃないやんな。ただただ鍋つついて食べる。だってお前はほんなら鍋食べに行くときに多く取ったら勝ちのゲームをするんか？だって多く食べたら勝ちのゲームをお前は鍋食いに行くときにするんか？いや、せえへんけども、逆にだからそのゲームの中で鍋つつくのがおかしいということを言ってるだけで。ええやんか。なんかね、全部くくらんといてくれよ。まあ、まさのちゃんはもう鍋そのものを食べると思ってるみたいやけど、まあでも、いろんなもの、いろんなワールドあるから、ありそうやけどね。悪時期なワールド。悪時期が過ぎるワールドもあるかもしれんけど。まあな、あると思う。だって、あれやで、バーガーキングとかあんで。バーガーキングってなんや？ハンバーガー屋さん。ハンバーガー屋さん。うん。セブン入れもあんで。あ、セブン入れの。うん。普通にセブン入れでだから買い物して買えるっていうだけの。だからそれな。だからそういう風に再現されてんのはわかんねえ。買い物が意味わからん。え？買い物ってなんだ？いや、だからセブン入れだけ再現させたらよろしいやん。って思った、今俺普通に。だから、まあ、端的に一番簡単に言うと、究極のごっこ遊びなわけよ。ごっこ遊びやな。うん。スキーのワールド行ったかってリアルにスキーしてるわけじゃないやん。ホラーマップ行ったかってリアルにお化け屋敷行ってるわけじゃないやん。まあな。うん。だから、すき焼き食べるごっこなわけよ。そうやな。通貨とか、通貨とかっていうシステムはないねんけど、一応、V ケットっていうイベントがあったりして、いわゆるコミケみたいな感じで、VR のモデルやったり、小物やったり、部屋やったり、そういうのを売ってる場所があるのよ。で、そこに行くと、リアルマネー払って、まあ、だから、Steam の場合は、Steam の、あれがあるやん。マネーがあるやん。あれを払って、でそれを購入するっていうことは可能やね。だから通貨とかは本来ゲーム内というか VR チャット内には存在せへんから、その辺に置いてあるビールとか勝手に飲めるし、その辺に置いてある肉も勝手に食っていいし、で勝手に車乗って勝手にどっか行っていいし、
まあもちろんそのなんていうのモラルに反することはダメよ。まあそらな。マナーはちゃんと守ってくださいねっていうことやけど、まあ基本だからそのワールド内で許可されてることは全部できる。ジョルさんなんか無理やり柵越えてどっか飛んでいったんやもん。ホラーマップやっつってんのに。それはありなんや。それは許可されてなくても、まあ本来したらあかんねやろうけど、まあできちゃうっていうやつ。ほんまもんのホラー、ほんまもんのお化け屋敷だ、それできへんからな。まあでもそっちは一応行けるようにはなってるから。おう、ワイルさんいらっしゃい。ワイルさん、今日、日付変わって今日やけど、今日キリングフロアやるよ。今日の夜ね。今日は今日で、今回はまあちょっとちゃうのやっとって。どこぞの声出せないと積むやつじゃないか。そうやねん。今回はもうアフロ爆発はもう終わったんで、爆発エンドです。爆発しました。はい。ヒロの方の爆弾は大体解除した。大体解除した。もう俺ほんまもう説明が下手すぎる。ヒロがめっちゃ説明下手っていうのが分かって、もう無理。俺は俺で逆にその説明できるっていうことだ。何回ぐらい吹き飛んだ ?5、6回吹き飛んだね。5、6回吹き飛んだよ。やるたび俺が吹き飛ぶっていう。そうやな。2個か。2個3。そうやな。1ステージで4回ぐらい吹っ飛んでるから。2を2が楽しい。2を2ね。ちょっとやりたいなと思うねんけど。いやー、そんなんやろ。今の状態で新作ゲーム買うほどのお金がないっす。俺はどうしようかなと思って、2やる前に1やるかってなってるけど。でもまあ、まだそのやる気はない。だって2王は確か、1は無料でできるようになってたから。そっか。当時な。あれ。うん。フリープレイであったから、2王最初やろうかな。ライブラリ入れてんかな。入れた覚えがないねんけど。PS4 でだけど、PS4 版買おうかな。どうしようかなってなってる。PC 版買うか。2王と2王2は繋がってない。繋がってないけども、1やってから2やった方が面白いんじゃないかなっていうやつはある。確かあれやろ ?2 王2は、その2王の時代結構戻るんやろ2王2は、2王の時代は、2王1の時は、2王0みたいな感じほんなら。ではないけど、2王2は、なんか、何やった2王2の方が時系列的にだいぶ前。だから豊臣秀吉がおんねんな。竹中直人さんが。竹中直人さん、ほんま豊臣秀吉役多いなと思って。なんかそういうあれなんちゃう。ほんまに。てかちょっと一回これ。時代の初期あたり。ちょっとだけほな待っててね。ちょっと待ってよ。一回これ。ヘッドセットそろそろ外そう。ずーっと頭にかぶってたら頭痛くなってくるから。で、これを、フィルターのこうしてこうしの、こっち側も、こうしの。で、ディスコードの方のアウトプットを変えなあかんから、3ついじらなあかんなのよね。秀吉がまだ藤吉郎とか言ってる時代か。じゃあまだ、藤吉郎が一番最初やん。羽柴秀吉も何もない時やん。その辺ヒロは詳しいんだな。多少。意外や意外。なんかそういうの多少やけど。頭痛なるから無理やって言いそうな雰囲気やってんけど。なんやかんやドラマで見てんのよ。ドラマか。ドラマで。だから竹中直人さんが何やったっけ豊臣秀吉、まさか2王2でもやると思ってなかったから。俺が最初に、だって俺、その時代劇でやっとったからな、実際に。竹中さん。何だっけ黒田官兵衛の。黒田官兵衛っていうドラマやってた時に。竹中直人さん、その時も秀吉やったから。バー出てきて、湿布を貼るとき、かえって腰を痛めた経験はないですかああって言って、
違う違う。違う、それ CM やわ。CM か。サロンパスサロンパス。サロンパスやね。サロンパスやね。サロンパスやね。こっち、東吉郎やね。ああちょっとちゃうか東吉郎な。ちょっと違う。字が合ってない。あ文字数、東吉郎やろ。サロンパスやから5時もやあ。全然違うわ。全然違うから。ちょっと間違えたな。うん間違いすぎやろ。間違いすぎや。しゃあない。間違えたからちょっとトイレ行ってくるわ。なんでやねん意味わからへん。ちょっとだけトイレ行ってきます。はい、行ってこい行ってこい。ああ、202な。でもまあ、その前にもういろいろ、あれよ。やらなあかんからな。PS4 のやつは。ジャッジアイズももうそろそろで終わりそうやからね。ジャッジアイズももうちゃちゃっとやって、ジャッジアイズの今、録画の分を、全部投稿し終わったら、何しよう。龍が如くセブンは、龍が如くセブンに関しては、俺、また今年の大晦日にやると思うから、今年の大晦日かな、セブンやるのは。あ、うん。あと何やろ、匂うな。いろいろ。いやー、このキープ、トーキング、ドーバリー、難しかったな。なんかこのなんか自爆、このやつのゲーム説明も読むのもありやけど、あえてもう、なんやろ、説明をちょこっと変えていくっていう、やんの前。で、結構むずいんや、ニオは。で、どういう感じ今。どういう感じ？別になんもなく。一瞬もう、どのミス、よいしょ。もしくはもうもっとクソゲーにさしたろうかなって思った今、このキープトーキングやつ。なんてこと勝手に。よいしょ。わかりやすく話すと、戦闘速度がブラボで死にやすさがダクソ2。まあそうなるわな。でもまあ、バウルさんにとってはそれで2を先やりたいな。せっかくプラスで無料で取ったし。うん。ちょっと BGM がちゃんと入ってなかったから今直しました。おいおい。まあ、普通になんやろうな。ちょっと。軽装備縛りしてるからワンコンで死ぬとか日常やぞ。ニオにもそれやってんの？縛りしてるってことは。ニオ2、今のそのニオ2で軽装備縛りしてんのか？ニオのやつって、まあ俺もあんま知らんけど、なんか。ニオ2なぁ。やってみたいけどなまたなんか積みゲーが増えちゃうからさ。せやねん、俺もな、PS4 で買う。でもな、PS4 で買っちゃったらお前とできへんしな。でもニオ2って PC 版あんねやったっけ？まだない、2王しかなかった。なんな？まあ、どのみち PS4 に変わんのか。VR でできる？より一層しんどいぞ。VR ニオ2。より一層やぞ。2王あるで。2王は一応あるけど、2はない。
10鎧着てご漁師が好きじゃない。ああ、なるほどな。なまあ、るほそらそうやわな。だって、なあ、本来のバベルさんもそんなんせえへんし。ど。うん。てかまあ、今日、バベルさん今日やったら、今日ってかまあ日付変わって今日やったら、系譜できる系譜2。できそうかな。存分に死にながら進みたい。いいね。うんうんうん。鎧でも経ロリってあるもんな、確かにな。うん。鎧あんのかそこまでちゃんと見てないからあれやけど、わざと。まあ、鎧で経ロリなんかしたら、あれやろうけどな。あばら折りそうやけど。痛いってなる。ってなるけどな。あばら折ったことあるけど、割と呼吸するたび痛いから。やるよな。シュート変わんなきゃ日が変わったら帰ってこれる。おー、了解。大丈夫やね。うんうんうん。あれやな。そういえば今、そう、鬼滅の刃をさ、うん。見始めて、その時でも炭治郎があばら折っとったわ。ああばら折っとったわ。まあもう治ってるけど。あ。うん。ボキ、いて治った。たまに出てくるそのコメディーさも出てくるけどさ、うん。善一が出てきてからコメディー感が増したけど、ああ、そうやね。うん、まあただそれだけだけど。まあ、あれやな、ほんで、うんなんか今通知来てんけど、VR チャット行った時のツイート、VR チャット始めましたっていうツイートをしたらさ、なんか、いいねがついてるわ。よかったよ。いや、ありがたいね。また、VR チャットの方でも、いろいろやりたいから、VR チャットで配信もしたいし、うん。あとはあれやね。要は鎧に3段階の重量があって、うん。まあ、あれなんやろな。軽鎧、中、重量とか、最重量とかあんのかな。回避距離とかに、ああ、なるほど。いや普通にあれやな、VR ゲーム配信のあれを増やしたいな。重い鎧は高い防御の代わりに回避が短いというか無敵時間が長い。ああ、なるほどね。ああ、無敵時間が短い。軽装数の逆。まあだから、いわゆるだからドッスンみたいな感じになるわけよ。ね。その辺はやっぱソウルライクやからね。なんかあれないかな。130円ぐらいで買える VR ゲーないかな。クソゲーやろうけど。そんなもん。
でもなんかちょこちょこ俺、ね、その VR やってる人で、なんか、名前何やったっけな。なんかその、隠れながら、その、クリアするみたいな、なんかそんなやつあったな。何やったかな。忘れたな。名前忘れた。今日に関してはまあ、ああ、こういうのもあるのか。今日に関しては、まあ、もう、散々爆発し終わって、このまま喋って終わりやから、もう終わってもええかもね、これ。じゃあな、終わってもいいかもな。だからよ。なるほどな。まあ、基本的にダクソと変わらんな、ほんまに。まあ今日は短かったね。2時間15分。いやね、まあ、散々爆発したんで。爆発したね。まあ、ある意味、タイトルは回収できたんかな。やな、アフロ爆発。開始1分で。1分でもう爆発して終わったけど。いやー、これやる。またやんの？まあ、そのうち、なんかもうよっぽど2人で暇になったら。お前、あの説明力やぞ。それがだんだんこう、これはこう、これはこうっていう、洗練されてきたら面白いやん。洗練されるかな？洗練されへん気がするんやけど。俺。洗練されてくるかもしれへんやん。ちょっと若干不安になってるやんけ。洗練されてくれたらいいなって思ってるやん。もう願ってんもん。たとえ今は無理でもいつか叶うかもしれへんやん。重症やん。俺もそこまで来たら。じゃあ終わっとくか。まあ KF とかそういうのをな、VR でできたらな、せっかくやし。お前それこそ無謀やん。それこそあかんやけ、お前ただでさえお前ずっと見てるだけで目痛くなるって言ってんのにさ、VR やったら余計やんけ、お前。ダクソと明確に違うのがバクソがスキル性。スキル性なんや。毎回できるわけじゃないんや。ってことは、あれか、その赤炉みたいな感じに体感を減らしてみたいじゃなく、気づかれていないっていうのが条件。じゃあもう認殺みたいな感じか。もう認殺か。パリー的なもんはあんのかな？あるんかな？なんか、それか普通に赤炉と一緒で体感減らしてザスって刺す感じか。体感的なもんがあるのかわからんけど、その中に背後から攻撃食らうと余計に食らう。やっぱな、背中の傷は剣士の恥だ。そういうことや。なるほどね。見事って言われるな。パリ的なのもスキル。そうなんや。スキルになんねや。だからそのスキル覚えてないとパリができへんねや。盾の使い方が分かってないから、まだ。剣士で受け流してから刺すみたいな感じかな。まあでもそのスキルは多分序盤に取れるんじゃないの？序盤かな。だってその後半の後半にそんなもろてもって感じやん。虎落としあたりじゃない？虎落としまで。師匠に出会うまでは。ないしな、あの世界。そうなんや。もう剣とか槍とか、あと鎌とかあるやろ？鎌とかもあって、弓とか、あと火縄銃。そういう系がある。もう、で、まあしばらく。武器によってパリができたり、なるほどね。ダガーみたいなのがあったとしたら、例えばパリできるとか、そのスキルで。まあ剣、普通に刀とかやったらできるやろな。刀とか槍はできると思うね。失礼。
うん。ただ、まあ、なんやろアサルトライフルとかじゃパリでけへん。それはできへんわ。だってあれ頭に狙ったら即死よ。頭に狙え、それやったらパリやらずに。なんでゼロ距離で撃とうとすんねん。かっこいいけどな、それはそれで。な。10でもパリやし。ハンドガンがもうそもそもないやん、その時代に。戦国時代やから。だからまだ、いや、織田がおんねやったら、鉄ハウが。鉄砲。小田もおるけど、でもまだその時まだ火縄銃までやろ。あうん。一応全パリできるけど、それができるのが最初やったり後半やったり。あ。ああ。じゃあそのスキルツリーみたいなのがあんのかな、それによって。やろうな。どうしようかな。ニオの実況プレイを見るか普通にプレイするかどっちしようかな。昔、見とってニオのやつ見てたけど、もう内容忘れてるから分からへんっていう。俺は一回も見てないわ。まだプレイしてへんから、もったいないなと思って。気によって、俺はもうなんかみんなやらんやったら、じゃあ実況プレイ見ようっていう感じで見てたんや。うん確か。武器によってスキルツリーみたいなのがある。あ、あー武器によってなんや。ってことは、1にもそれがあった。だから最近言うたら、歳三さんが、今も2をやってるっていう。2やらずに。うん。うん。この間、たまたまなんか時間見たら10時間やっとったわ。10時間やって8時間やってたわ。もう俺のジャッジやつと全く変わらん。見なあかんなと思うから。あれやな、無料の VR ゲーを担保してみる動画を作るか単発として、な。うん。せやん、それやん、面白いやん。無料のみで、うん。うわ、何これ。何個かやってみて、まあちょっと取れ高的なものがあったらやるかもしれへん。ただ、あれやねんな、俺、他のもさ、いろいろ控えてるからさ、まあな。うん。そんなになんやろ、どれを優先するかっていう話になってくるけど。まあ、それを、例えばルーレットで決めて、あお前が選んだやつな。選んだやつ中で決めんのめんどくさかったら、もうルーレットで決めて、よし、これでいこうかってやって。ルーレットのところ、あれやね、動画撮っといて、で、それをアイキャッチに差し込んでもいいかも。うん。ちなみにニオのキャラクリないけど、2にはあるぞ。そうやんな。 2めっちゃ細かいみたいね、キャラクリ。うん。で、ちらっとなんか、ハライチのボケの人と、サンシャイン池崎さんが、普通にそのニオをテストプレイしとったわ。公式でやっとって、めちゃくちゃそっくりな2人ができる。キャラクリで。めちゃめちゃそっくりやんってなって。大化けモンは作れんのかな。大化けモン、どうなんやろな。まあ、全部最大にしたらできんじゃん。そこまではまだ見てないけど、ニーチェみたいな。できるいつになるか分からんけど、2がパソコン来たらだけ、やめて。買うから。多分。買うから。まあ、セール来てたらワンチャン、あるやろうけど。セール来てたらワンチャン投げてみたいな言い方やめて。いや、買うから。値段的な意味でな。値段的でもまだちょっとあれかなってなるけど。だって1だけでもまだ6000すんねんね。2もうまだ8000やで、絶対。出たらまあフルプラの8000やろな。3人協力できんねや。1も一応できたけど、1がなんかあれやったな、悪かってんな。1もできたけど。それですごい不評やって。3人で協力できると考えたんやったら、まあ2からやってもいいのか。いや、でも1も気になるからな。
あれを、市村さんと、武じゃないわ。武井咲武井恵美や。武井壮武井壮じゃない。武井壮は百獣の武井恵美や。じゃあね、2にもな、女優さん出てんね。春さんっていう女優さん、朝ドラで撮ったんやけどな。春菜愛じゃあ、春さんっていう波に瑠璃のルって書いて春っていう。ああ、そう読むのかな、そういう意味。まさかこの人が出るとは思ってなかった。これちょっとね、今回、あれやな、放送終わったらちょっと、内密にスパイスウルフをやろうと思ってるから。スパイスウルフ？何それ？VR？狼と香辛料よ。はいはいはい。それを放送で言うたらあかんやん。内密にって言ったのに。普通にこれは個人的に楽しみたいからこうだから。放送では載せない。みんなには内緒だよ。なんで普通に。あかんのかあれも言うて。一応な、なんていうの、まあ、載せへん方がいいかなって思ってるだけ。載せてる人は多いと思うねんけど、全編載せちゃうとさ、楽しみが減るやん。まあな。欲しいとかやりたいって思ってる人らがもし見てしまったら。一部だけとかもあるやん。一部だけとかってなったらやっぱ動画にした方が面白いやん。そうなってきたら。そうか。まあこれに関しては普通に個人的にやりたかったし。そうやな、言うとったもんな、ずっとな。もう内密にしときたいことがあんねんけどって、お前ずいぶん昔に言ったニコ生で絶対に秘密にしといてほしいんやけどっていうのを生放送で言ってきて、これはな、言わんとってほしい。絶対秘密にしといてほしいんやけどって言うて、この放送の場でって言ったもん俺。その時にお前あれやねん。その時にお前が絶対に秘密にしてほしいって言ったのが、VTuber に俺はなるって言ったんや。まああれ、そうやねん。実際あれはみんなにそれを報告しておきたかったっていうのがあったから。だから内密にっていう、あれはまあネタやけどもさ。ネタやけども。ほんまに内密にって言ったら頭おかしいやん。アホの極みやん。理解あったよな。そらそう。理解してへんかったらお前もうほんまにアホの極みやないか。何わからへんみたいな。いや、俺はお前ほどアホの極みではない。うるさいわ、説明できへんだけや。説明と英語と算数できへんだけや。全部できてない。大丈夫や。それでも生きてんねんから大丈夫や。先生に勉強教えてもらってる横で俺ずっと落書きしてたら先生に思いっきりげんこつされたぐらいや。それは当たり前や。俺が先生でもげんこつするわ。俺なんで殴られたんやと思ってハテナマークやった。よっぽどやんけ。全くでけへんかったから。まああれやね。何しかほんなんあれやな。もしなんやろ、ニオ2投げられたら、お返しにVR 用の機材投げたろかな。何の対抗してんねん。別にええやろ、そんなせんで。買うんやから。買うんだよ、僕らが。買うんだよ、僕らは。もうセールが来た瞬間。買えば勝ちなんだ。僕らは虫を追うんだよって感じの言い方したけど俺懐かしいよ。虫追い対決や。まあね、普通に俺としては今の個人的な意見ですよ。他のゲーム一旦置いといて VR にめり込んでみたいっていうのもありの、他のゲームをやりたいっていう、どっちつかずなんよね。で、
なんていうのかな、正直言うたら、まあ、しろりさんはもともと持ってたけど、で、俺も VR 欲しいってずっと言っとったからさ、買ったんやけどもさ、まあ、抜きに出てしまったわけよ、今。一人、まあ、先に行っちゃったわけやん。はい。で、俺は面白かったから、みんなにもこれをさ、シェアハピしたいって思うわけやん。うん。そうなった場合に、他の人に VR を投げるっていうことはするかもしれへんぞ。なんかあれやで、普通に突然はあかんで。コンコン突然はあかんと。お前んちにコンコンってやって。突然はあかんよ。ピンポーン、ピンポーン、ピピピピピピピポーンつって。布袋さんかな。ペンパーンって。いろーっつってコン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 。でもお前が、なんやガッチャ。古いわ。なんか VR 投げるって。VR ゲー投げんのじゃない、詰めておこうか。バベルさんに俺が VR のヘッドセットを投げつけるかもしれへん。バベルさん、住所教えてくれ。つって。本体を。今からちょっと送るから。つって。何をって話やね。で VR 入れてる中、俺はその横でいきなりペンギンのぬいぐるみパッて入れといて。これを入れといてって。入れといて。子もご飯お腹空いてるやろうからカレーも入れといてって。鍋ごとそれとも鍋ごと入れて鍋蓋パカって開けて VR のヘッドセットガシャン入れて。カレー臭くなるやつや。カレー臭くなる以前に壊れるやつや。ペンギンのぬいぐるみをカレーの中にトポって浸して。しゃぶしゃぶして。いやかわいそうに。茶色いペンギン。キウイ。生まれた姿に戻った。キウイかペンギンか分かれへんみたいな。生まれた姿のペンギンに戻り。VR カレー。VR ゴーグルのだから目こうはめるところのくぼみになみなみとカレーが注がれてんだよ。いや目その入れよう確かあったってザバーってなって。絶対嫌やな。すごいって辺り一面カレーやって言って。当たり前だよって言われた。そうやねんな。しろりさんからも VR ゲー3つ4つ届いたからさ、今回で4つ目よ。あ、そうなんや。放送前にオンワードっていうゲームが届きまして、 VR の、まあ、FPS ゲーって言ったらいいかな。 FPS のいわゆる、コールオブデューティーとかああいうタイプの VR 版みたいなやつが届きまして、なんかどんどんで今回アイスレイクとかね、ハンドシミュレーターを VR でやってみたかったんやけど、アイスレイクに関しては VR とのプラットフォームが違うから入られへんっていうみたいな感じのことがあって、でハンドシミュレーターに関しては VR のヘッドセット以外は使えへんっていう、コントローラーで操作できへんっていうことがあったから、だからほんまになんやろ、 VR と VR じゃないのとで一緒にできるのってなったらもうフォレストぐらいしかないのよ。そうやな、フォレストやな。フォレストでだからみんなこう普通にキーバンガンガンって切ってんの、俺ガタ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 ってそう振り回した笑ったわ。あれ笑ったわ。ほんまに。ガタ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 ガやね。そう。お前どこ切りいらんやんけ。で、刀ブンブン振り回しながらさ。そう。振り回し方もどんだけと一緒やから。なんやろ、あれみたいな感じ、ダイエット用にブンブンやるやつ、両端がこうグニグニになるやつ、
ちょっと柔らかい。バババババババってやるやつだ。なんとかブレードってやつ。あんな感じでブンブン触れるから。ねな、火炎瓶とかこうボーって火つけて真後ろに投げるっていう。今度それもちょっとやりたいね。普通に。フォレストを久々にちょっと。俺は VR で。フォレストでな。うん。フォレストはもう、そうやんな。長いことやってないからさ。まあ楽しいって言ったら、まあアフロ君がもう両手上げてコロンビアになってたぐらい。あんな感じ。両手上げて、うおーっつって走れるから。そんな感じかな。うん、まあ、ということで、まあ今日の夜、まあ日付変わって今日の夜、ね、夜の10時ぐらいかな。から、系譜開始したいと思うので、はいはい、バブルさん戻ってきたら、バブルさんも一緒にやってっていう。まあ、それまでにちょっとまあ、スキル集めといてな。うんうんうん。まあ、だからまあ、うん。ただまあ、ちょっと俺は、割と目に負担がすごいかかるから、うん、ちょこちょこその休憩取らせてもらって、うん、申し訳ないブけど。ルーライトつけてるよな。ブルーライトのモニター買えそれって。ブルーライト横浜？いや違う。モニター自体にブルーライトってついてんのかなと思ってさ、それなんでそんな疲れんのやろうと思ってさ、単純に普通に。単純にパーティクルがすごいから。ああ、すごいから。うん。そうか、まあ。だからモニターがアークサバイブやったっけ？あったやん。アークエボルブやったっけ？あれ、みたいな感じ。コントラストがひどいのめちゃめちゃ。なんやろうな。まあ、メガネかけたらちょっとマシかな。一応あれ、ブルーライトカット軽減のメガネあるから。かけといたらその上にグラサンってかけて。まあ、ある意味 VR になるわ。VR よりごつくはなるけど。だいぶごつなる。昔のヒカキンやんけ、そのメガネの上にすんだ。後でこの TS を見といて、まあ、俺が、ヒロがこう、考えてる間に、俺は爆弾をこう、振り回して遊んでたから。それで、もう俺のもう説明できへんプリを見といてくだし、見ててほしい。もうほんまに小学校の時の作文のことを思い出したもん。言うてたもんな。ほんまに。できへん。なんでみんな書けんねやろっていう感じやから。なんでみんな書けんねんけど、俺なんかもう覚えてへんでって楽しかったぐらいや。楽しかった。うん。修学旅行やもん。以上や。以上。こんなんあってって言っても全部こんなんあっては全部先生に怒られることやから書かれへん。時効かもしれんけど書かれへんもん。書いたら絶対怒られるから。先生の乗ってきた車を爆破しました。それに近いことはやったと思うけど、俺。やったことあるかって言ったらあるけど、危うく。危うくね。危うく。まあ、ね。まあ、放送で話せない内容やけど。まあ、昔は悪かった的な。まあ、悪かったっていう、まあ、悪かった、悪くないよ。やんちゃやったっていうだけだよね。そう、クソガキやったって話。クソガキやった。そんな人間です。はい。まあまあ。いいね、ぜひとも俺が説明できへんかったところが見どころなんで、そしてアフロ君が、ちょっと切れます。ちょっと切れます。ちょっと切れます。ビギレします。もうほんまに。もう終わった瞬間にカチンっていう音が聞こえた。ちょっと聞こえたもん、俺も。バーン爆発して、ああ、やばい、爆発する、バーン俺ちょっと下向きながらこう。そう。思わず。カチンってか。うん。
で、俺は笑った。そう。俺笑って。たまにはこういうキレゲーもありやろ。別に本気で苛立ってるわけじゃないから。そうそうそう。ビギレーから。で、俺横で笑って、だってって言って。完全にほんま、自分のせいにしたくない言い訳をしようか考えてた俺もおるから。まあ、ぜひとも見ていただいて。はい。まあ、分厚いな説明書渡されてやから。うん。確かに23ページ。確かに難しいもん。ちっちゃいかもしれん。うん。ちっちゃいかもしれんで。ちっちゃいかもしれへんけども。初めて見せられたら、そらね。だから、俺の方の視点やったら、あれやから、VR 版で見れてる。VR 版でとか、VR の時の映像になるから。ああ、そっかそっか。うん。俺とは違う視点やもんな。うん。うん。そうなのよ。ちょっと変わった視点が見れるかもしれへんから。でそちら、よかったらお楽しみください。うん。まあ、ほな、今日はこの辺で終わっときましょうか。2時になったし、お腹空いてきたし。そうやね。うん。これじゃあ、終わります。ほなな。また今日の夜10時頃、10時頃お会いしましょうと。ほんじゃあエンディングテーマのブローズインスタビリティの名字を聞きながらのお別れです。はい。ということで、本日はお疲れ様でした。はい、短かった。はい、短いな、ほんまに。短いな。まあ、3時間弱とは短いけど、うん、まあ、なんもないんで、もう終わりまーす。お疲れ様でした。バイバーイ。お疲れさんです。今日は立ち絵動かなくてごめんね。まあ、しゃあないしゃあない。お疲れ様でした。バイバーイ。知らない街を行く夜の向こうが見えても帰れないまま朝を待つ